この時間は日本対この対戦の模様を埼玉スタジアム2002よりお届けしてまいります。解説は七海さん、そして北澤さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ両選手が入ってきました。日本国国歌お聞きいただきます。崩れています。さあ北澤さん、ちょっと天候崩れてしまいましたね。そうですね、こういった天気の時はね、怪我のないように十分体を温めておいた方がいいんですよね。そうですね、ありがとうございます。あと少しで試合が始まります。笛が吹かれてスタートです。日本対エキシビションマッチ、まずは1点取るってことが重要だと思いますね。左サイド駆け上がっていく、ファールを取られます。サイドを走る、ここから展開できるか。ここはシュートゾーンだ、シュート拾う、中央駆け上がっていく長谷部、かわしていきます。どう構築するのか。長友、宮市、本田、ここでボールをもらいます。本田通ります。うん、上げて、まあ今ちょっと合わなかったんですが、そこからワンタッチで入れてきたというのはいい発想だとは思いますけどね。本田、いいパスですね。さあボールが抜ける、勝負ですね。さあシュート、しかし枠は捉えられません。いいところで拾ったんですけどもね、ディフェンスの取られ方が良くなかったですよね。立ち上がりからのリズムが非常にいいですね。清武、香川、シュート、素晴らしいシュート、センターサークル内から後ろへ、宮市、本田もらう、サイドフリーですね。つながっていく、清武、どうだ、ヘッド、これを決められない。お互い積極的なサッカーをしてるなという印象ですよね。香川、ここはディフェンスに合います。抜けてくるのか、
ボールを下げてリズムを作るか。身の寄せが早い。ボールは渡る。どうだ。よくカバーしましたよ。ここでボールを持つ。中央持っているのか。これはクリア。26分経過です。酒井、宮市、抜く、ボールをコントロール。しかしここでファール。リプレイ。どこ狙ってますかね。ちょっと早いでしょ。出しますか。しっかり寄せてますよね。シュート、コントロールできない。うまいですね。こういうスペースの作り方は非常に効果的ですよね。かなり高い位置まで出てきますよね、ペナルティーの中で。いや、どっちも引きませんよね。本田、長谷部、清武、厳しいディフェンス。されます。本田、宮市、ボックスを見ながら、ね、さあ上げられるか。これはラインを割りました。中に速いクロス、ね、今ダイレクトで上げてきましたけども、なかなかいいアイデアでしたね。シュート、ゴール。1対0。素晴らしいボールでしたね。素晴らしい連携。でのゴールです。やっぱりホームの試合は落としたくないですから、先制して主導権を握るというのは非常に大きいですね。ここから試合の流れがどう変わってくるのか楽しみですよね。前線へ、どうする小松だ。ピックアップ、クリア。取られてしまいます。抜けてくるか。いいでしょ。どうだ、つながるか。ここで受けて、これはキーパーの手の中へ。狙いはいいですよね。そして今前半終了の笛、ハーフタイムを迎えます。
日本がまずは前半先制して折り返しました。やはり1点でもリードして後半を迎える方が気持ちの上では楽になりますよね。